ほざけうりゃいけませんね。せっかくちゃんと当たるように首を差し出してあげましたのに、この程度なんですか。まあ、しかしやはり42000ではこんなものでしょうね。おや、これは失礼しましたね。お返ししますよ。無理をしない方がいいんじゃないですか。やはり殺されないうちに喋っていただいた方がいいと思いますよ。え？おお、こいつは驚きました。再生できるんですか。ですが元に戻っても同じことですよ。体力までは回復できないようですね。戦闘力が落ちています。やれやれ。